こんにちは、名古屋の伊藤です。今日のこの動画では第53回理学療法士国家試験の過去問題を解説していこうと思います。この動画では基礎解剖のパートを解説して、あくまで臨床の中での問題というのはここでは解説しません。では早速いきましょう。ではまず問5からいきましょう。脳皮質の方が全額面の模式図を示していると。ペンフィールドの感覚神経の脳地図において足の極材はどこかというところですね。まあ、選択肢というのが1番、2番、3番、4番、5番というのがあるんですが、まあ、正解はどこかというところですね。ですので、ね、最初に正解をして各場所の、ね、その極地、極材についてお話をしていこうと思います。まず正解というのはですね、この1番の場所なんですね。まあ、この場所がまあ足のね、まあ、極地となっていまして、そうですね、2番、3番、4番、5番というのもどこまで感覚を司っているかと言いますと、2番のあたりが体幹のあたりですね。そして3番のあたりが手になっています。で、4番がこれちょっと位置的に微妙なんですが、まあ、このあたりを指しているということは顔だったり指先ですね。顔、おわ、指ですね。まあ、これはね、その正解にね、関わるような紛らわしいものではないので、まあ、このあたりっていうのが顔だったり指だったりということを覚えておいてください。そしてこの5番目っていうのは、これもちょっとね、微妙なところなんですけど、顔だったり、顔とか、あとはまあベロだったり、咽頭の部分ですね。まあ、舌とか言いましょうか。これもその問題に関わるような複雑な、ちょっと紛らわしいところではないので、まあ、この辺りだろうなということを覚えておいてください。そして正解というのはこの1番の場所ですね。足の極材というのは1番のエリアです。でちなみにこの辺りっていうのは動脈が走っていまして、このね、動脈が閉塞を起こすと、この足の感覚異常になることが多いです。その動脈は何かと言いますと、前大脳動脈という動脈が閉塞されると、この辺りがね、感覚異常を起こします。ということは、足の方に異常がいきます。そして、この辺りがね、また別の動脈が走っています。それが、中大脳動脈という動脈です。これ非常に紛らわしいんですよね。中大脳動脈と前大脳動脈って非常に紛らわしいんですが、この中大脳動脈の方が閉塞を起こすと、まあ上肢ですね。手のエリアなので上肢に感覚異常が起きることが多くて、前大脳動脈っていうのは側部、まあ下肢の方に、感覚異常がいくことがすごく多いです。まあとにかくこの問題における正解というのは1番です。では次の問題に行こうと思います。次は問いの33ですね。膝前十字靭帯損傷と合併して損傷しやすい部位はどこか。1番、外側側副靭帯。2番、後十字。3番、後半月大腿靭帯。4番、室外腱。そして5番目が内側半月板ですね。まあ、これね、正解から言っておくと、正解っていうのは5番ですね。5番の内側半月です。ここですね。内側半月になっています。まあね、膝前十字靭帯 ACL っていうのはすごく、まあ合併症。合併症というのが他の靭帯や結合組織と、損傷を起こすことが多いんですね。そして5番目のこの内側半月と合わせてまたね、損傷しやすいのが MCL なんですね。内側側副靭帯なんですね。だから、もしこの問題がね、選択肢の中にこの内側半月がなくて、MCL が入っていれば、それはそれで正解です。まあ、とにかく、ACL、内側半月、MCL というのをセットで覚えておくといいと思います。次は53番です。外側液化液を構成する筋肉はどれかという問題ですね。まあ、その前にこの外側液化液っていうのは別の名前があります。それがですね、クォドリラテラルスペースと言います。クォドリラテラル、まあ、クォドララテラルと言いますね。まあ、こんなカタカナの、ね、名前で呼ばれたりしています。このスペースすごく大事なので、後で解剖アプリで説明をしていこうと思います。この外側液化液、クォドリラテラルなんですが、まあこれはね、違うチョイスから外していきましょう。まず、肩甲下筋っていうのは外れていきます。なぜかというと、肩甲下筋っていうのは肩甲骨の前側に存在しているんですね。このクォドリラテラルっていうのは、まあ肩の後ろ側にあります。なので、必然的に肩甲下筋が消えます。
そして、この棘上筋もね、チョイスとしては消えます。なぜかというと、棘上筋っていうのは上腕骨の上の方だったり、まあ、肩甲骨の上の方から出るので、これも、消えていきます。じゃあ、あと3つ出ていきました。で、これね、広背筋っていうのも消えるんですね。で、迷ってくるのが、棘下筋か大円筋なんですね。で、これは正解を言っておくと、この大円筋なんですね。これ、クオドリラテラルスペースを構成する4つの組織がありまして、1つ目がこの正解の大円筋です。大円筋と三頭筋、上腕三頭筋ですね。上腕三頭筋の長頭です。まあ、これは今は書かないですけど、長頭ですね。それプラス、小円筋です。小円筋プラス、上腕骨なんですね。なので、この4つの組織によって、クオドリラテラルスペースっていうのは構成されています。これはね、後でまた解剖アプリで見ようと思います。この53番の正解は、4番の大円筋です。そして次が54番の問題です。推体路について誤っているのはどれかですね。まあ、これは別名、基質脊髄路と呼ばれる、ね、大脳から脊髄の方に命令を送る推体路ですね。選択肢を読んでいきましょう。1番、大脳の運動皮質から始まる。2番、大脳の基底核を経由する。大脳基底核というものですね。3番、大脳脚を経由する。4番、大多数は円髄で交差する。5番、脊髄の全角でシナプスを形成する。まあ、この1番から5番においてね、この、まあ、大脳の方から5番、まあ、末梢の方に流れていくっていう選択肢ですか。ね。で、これはですね、まあ、ほとんど正解っぽく見えちゃうんですが、このね、2番っていうのが、誤っている。つまり、この2番っていうのは正解なんですね。大脳基底核っていうのは近いんですよ。大脳基底核を経由するっていうのは間違いなんですね。大脳基底核の近くは通るんですが、ここは通らないんです。この大脳基底核に近い内胞っていうところは通るんですが、大脳基底核経由となるとまたこれ話が違ってくるんですね。なのでこの54番における正解の回答というのは2番です。59番いきます。解剖学的カビタバコ入れで触診できるのはどれか。月状骨、三角骨、周状骨、小量形骨、有頭骨ですね。カビタバコ入れというのはですね、頭側にあるんですね。頭骨側にあります。つまり母子の方にあるんですね。母子。母子の方にあるので、母子の近くにない骨を分析していけばいいわけですよ。じゃあ、この選択肢の中で母子側にない骨っていうのを削っていきましょう。まず、月状骨。これはですね、手根の大体真ん中側にあるんですね。だからこれ違います。三角骨。これはね、まあ、小指。まあ、小指側にあります。なので、これも違います。周状骨。なるほど。これはですね、一番母子側に近いんですね。なので、これ正解なんですね。3番が正解です。で、小量形骨っていうのはこれすごく惜しいんですよね。その、まあ、母子側に大量形骨っていうのがあるんですが、小量形骨だとね、これはちょっと不正解になっちゃいます。有頭骨もこれ違います。これも、ややね、小指側に近いので、これも違うことになっています。なので、59番の正解は3番、周状骨になっています。それでは次、61番。反射と脳神経の組み合わせで正しいのはどれか。角膜反射と視神経、対向反射と動眼神経、前庭動眼反射と三叉神経、下顎反射と顔面神経、咽頭反射と副神経。まあ、脳神経だったりね、神経系だったり反射っていうのはちょっとまあ引っ掛け問題的なというか選択肢に迷うようなことが多いと思うんですね。ですが、これもね、まあ明らかに違うものから外していきましょう。まず3番から見ていきましょう。3番。前庭動眼反射って言ってます。もうこれなんか脳神経の名前がね、二つもあるじゃないですか。前庭動眼っていうのあるじゃないですか。だからこれね、まあその名の通り、前庭神経と動眼神経とか、まあ目に関わる神経っていうのは絡んでくるんですね。だからこれ違います。三叉神経ではありません。だから3番が消えてきます。他にも、まあ次5番を見ていきましょう。咽頭反射と副神経。なるほど。この副神経というのは運動の神経なんですね。そして、強鎖乳突筋と僧帽筋という筋肉しか支配をしていません。なので、強鎖乳突筋と僧帽筋がこの喉に関わる反射に関わっているかなっていうことがちょっと疑問になりますよね。だからこの5番も消えてきます。はい、次はちょっとね、まあ、ここまで3つに分かれてきたんですが、4番のチョイスを見てみましょう。
化学反射と顔面神経。なるほど、顎と顔面ですか。まあ、顔面神経も顔にあるので化学と迷うんですが、まあ、これ違うんですね。この化学違います。顔面ではありません。じゃあ残っているのは角膜反射視神経が対抗反射が動眼神経です。これズバリ正解は2番なんですが、1番の解説をいきましょう。角膜反射と視神経、角膜反射っていうのは目に刺激がいくと目をつぶるようなことなんですが、視神経というのが違います。というのも視神経っていうのは目から入ってきた光の情報を映像として受け取るっていう、まあ、その神経なんですね。なのでその目をつぶったりとか目の感覚っていうことにはあまり関わっていないんですね。というか関わっていません。なのでこの選択肢が消えます。ということは正解は2番の対抗反射と動眼神経なんですね。動眼神経ってその光に関する反射もあるんだなっていう感じじゃないですか。そうなんです。動眼神経で副交感神経が含まれているので、まあそのね、その光を調節するっていう反射にも関わってくるんですね。ちなみに脳神経で副交感神経の繊維が入っているのは、3番、7番、9番、10番です。これを合わせてね、ミーナートークなんて、覚え方をすると思うので、この覚え方もいいんじゃないかと思います。61番の正解は2番です。では次に行きましょう。70番、頸椎の進展に作用する筋肉はどれか。頸長筋、頭頂筋、頸板状筋、後斜角筋、前頭直筋ですね。これも、まあ、明らかに違うだろうという選択肢から外していきましょう。まず5番目、前頭直筋という筋肉ですね。これは解剖学を詳しく知らなくても、筋肉の名前っていうのはその位置関係とかによって付けられているっていうことがあるんですね。キーワード、この前です。前側なんですね。前側の頭にある、頭の前側にある。で、問題というのは進展に作用なわけですよ。頭の前側にある筋肉が頸椎進展するかなと思ったら違いますよね。どっちかっていうと、まあ、屈曲に作用するであろうという筋肉じゃないですか。頭の前側にあるというのは。ということはこれ消えます。そして位置関係的に、頸長筋っていうのも首の前側にあるんですね。首の前側にあるので、これも外れてきます。はい。で、次ね、後斜角筋を見ていきましょう。後斜角筋ね、なるほど、と。後斜角筋、まあ、いろんな体の位置関係、体のポジションが変わってきたら、頸椎の進展にね、作用するケースっていうのもあるかもしれません。だけど、この選択肢の中では適切ではないと。他に、まあ、もっと適当なね、選択肢があるので、これも消えます。ではではでは、この頭頂筋とね、頸板状筋っていうのがね、絞られました。これちょっとね、まあ、複雑だなと思うんですよね。正解はですね、3番です。3番が正解なんですね。頭頂筋っていうのは、これね、頸部に付着をしていないんですね。だからこれは頭部の進展になってきます。なので正解というのは、頸板状筋なんですね。これもまあ、名前で推測できるんじゃないかと思います。70番の正解は、3番の頸板状筋です。そして次、71番。71番、肩甲骨の下方感染に作用する筋肉はどれか。これも外れから見ていきましょう。この選択肢の中で明らかに肩甲骨に付着していない筋肉がありますね。それが鎖骨下筋です。鎖骨と第一肋骨にひっついているので、まずこれが消えますね。そして他の可能性としては、このね、ローテーターカフたちっていうのも選択が消えてきます。バンバンと。なぜかというと、この小円筋と極下筋っていうのは、肩甲骨じゃなくて、上腕骨の外旋に関わってくるんですね。なので、これもバンバンと消えます。で、この2つが残りました。1番の前鋸筋と2番の小胸筋。これ、どっちも、どちらかの回旋に関わってきます。肩甲骨の。それが、上方回旋なのか、下方回旋なのかっていう問題になってくるんですね。正解は2番の方です。小胸筋が下方回旋に関わっていきます。ということは、この1番、まあ違うんですが、この前鋸筋というのは上方回旋になってくるんですね。だから下方回旋に作用するものなので、まあ小胸筋というのは正解になっています。では最後の問題です。73番、足の外側縦アーチを形成するのはどれか。2つ選べということですね。これまたキーワードが出てきましたね。
外側のアーチですね。外側のアーチなので、この骨たちの中で外側にないものをまず、ね、外していきましょう。これ解剖学を知っておくと、すごくいい問題じゃないかと思います。まずこの3番の舟状骨というのが真っ先に消えてきます。舟状骨というのは足首、側部の、ね、内側にあるすごく触診をしやすい骨であります。これが消えていきますね。そして、虚骨っていうのは、舟状骨と面しているので、虚骨も外れてきます。はい、これ外れてきましたね。2つ外れました。そして、正解を2つ選ぶので、あと1つを外すだけでいいんですね。なので、外れてくるものっていうのは、中間膝上骨っていうのは外れてきます。だから、外側縦アーチを形成するのは、この選択肢では、この1番の小骨と4番の立方骨になってきます。これもね、後で解剖アプリで紹介をしていこうと思います。とりあえず問題の解説はここまでにしておいて、これからね、アプリで解説をしていこうと思います。はい、問53の、クオドリラテラルスペースの問題でしたね。1番のチョイスが極上、2番極下、3番後背、4番が大円筋、5番が肩甲下筋というものでした。で、そこでね、クオドリラテラルスペースの、構造をね、見ていくという問題だったんですが、まずクオドリラテラルスペースどこだよということになるんですが、ここですね、ここのスペースのことです。もうちょっと寄ってみましょうか。こんな感じですね。ここはそのクオドリラテラルになってくるんですね。これの構造っていうのが、この問題の正解である大円筋ですね。大円筋をこう作ってます。そして、小円筋ですね。これは小円筋です。そして、上腕三頭筋の長頭ですね。ここを作ってます。そして、この上腕骨によって、このクオドリラテラルスペースっていうのは構成されているんですね。で、その選択肢にあった、これ極上筋です。これ1番でしたね。で、2番の極下筋っていうのがこれ。ですね、これが極下筋です。で3番の広背筋っていうのが、こんな感じであるので、三角筋を消してみましょうか。広背筋は近いっちゃ近いんですが、クオドリラテラルは形成していませんよと。そして肩甲下筋というのが前側にあるんですね。こいつが肩甲下筋なので、これ前側にあるので、後ろ側のスペースは構成していませんよ。ということでね、ちょっと解剖アプリでね、詳しくこのクオドリラテラルスペースっていうのを見てみました。もう一度書いておくと、ここのことですね。正解はここの大円筋でした。そしてですね、問70の頸部の伸展の筋を選べというものについてなんですが、1番が頸長筋でしたね。頸長筋というのはどこにあるかと言いますと、こいつなんですね。頸長筋です。頸長筋、首の前側にあるので、伸展はしませんよねというところですね。そして2番が頭頂筋というものでした。頭頂筋どこにあるかというと、この頭頂筋ここなんですね。よく見ていくと、頸椎にはひっついてなくて、これ頭部にひっついているんですね。頭部にひっついているので、頸椎を直接伸展するというものではありませんね。なので頭頂筋も外れていきます。そしてね、正解の3番の頸板状筋がどこにあるかというと、これなんですね。名前のごとく頸椎にひっついていますので、これが頸椎の伸展に関わってきます。これが正解ですね。そして、4番の選択肢である、後斜角筋というのを見ていくと、これが後斜角筋なんですね。斜角筋っていうのは、前、中、後とあるんですが、すべて横側にあるんですね。普通の状態だと側屈なんですよね。ですが、首の回旋状態にあったり、体幹がどうなったりとかいう位置関係の条件付きで、進展するケースもあるのかなっていうのを探していけばあるとは思うんですが、正解がですね、頸板状筋ということで、その特殊なケースっていうのが含まれないので、この斜角筋というのは消えてきます。そして、5番目のチョイスである前頭直筋、どこだよっていう感じじゃないですか。それが、これですね。めちゃんこ前側にある。そして、ちっちゃい筋肉ですので、前側にあるということで、頸椎の伸展には関わってきません。というお話になってきます。そして、問73の外側縦アーチを構成する、骨の問題ですね。それがですね、正解っていうのは1番と4番、小骨と立方骨というものでした。小骨、
まあ、ここですね、まあ、かかとの骨ですよ。かかとの骨から外側、まあ、外側縦足なので、こういう感じでね、構成物があるわけなんですね。まあ、正解が1番の小骨というのと、4番の立方骨でした。ということは、これ以外のね、骨、リストされている骨で見ていくと、2番の虚骨というのはここになっていきます。まあね、あの、解剖学的に位置で言ったら外側にもあるんですが、まあ、アーチの構造で言えば内側の方に属しています。そこから3番の柱状骨というのはここになっています。柱状骨ね、かなり内側にありますね。まあ、立方骨とは反対側にあります。そして5番目のチョイスである、中間屈上骨というのはここにあるので、まあ、ここは外側ではなく内側にありますよねというところになっています。だから外側縦八というのはこっち側で、内側縦八というのはこっち側を専用しているということになっています。はい、今日はですね、第53回理学療法士国家試験午前中の問題から抜粋をしていきました。今日は以上です。ありがとうございました。